はい、皆さんこんにちは。大和道スタッフの JK、そして、大和道代表の夏目です。そして、大和道で開発とリサーチを担当している渡辺です。今回はですね、この3名で大和道の新製品ケミカル B について、代表夏目と開発渡辺に、詳しく話を聞いていきたいなと思うんですけども、夏目さん、すごい自信満々の顔がもう出てますね。いや、もう長い時間かけて作ってきて、本当にいいもんできたなと思ってるので、今日自信持ってお勧めします。はい、お願いします。今回のケミカル B の概要をお願いいたします。大和道が初めて作る化繊、ポリエステルのベースレイヤーシリーズです。化繊なのに消臭性が強く、長時間行動しても汗をかいてないように肌をドライに保つ、優れた汗処理が大きな特徴です。なるほど。このケミカル B なんですけども、作った理由であったりとかきっかけはあるんですか？僕たち大和道はこれまでずっとメリノールの魅力について発信をしてきて作ってきたんですけど、メリノールは消臭性とか、濡れても温かい吸着熱とか、あと天然のエアコンとも言われる消湿機能であったりとか、排気にとってすごい優れた機能性を多く持っている反面、耐久性の弱さであったりとか、軽量性であったりとか、解決したい問題がいくつかかかってたんですよね。で、そこで、ウールを持つ機能性を化学繊維で実現できないか。そういったことを長い時間リサーチとテストを繰り返して、ようやく形になったのがケミカル B です。本当ウールの性質にも似ている、そういった化繊のベースレイヤーっていうものが生まれたってことですかね。そうですね。というか、ウールの持っている機能性がなかったら僕は着たくないし、で、自分が本当着たいものができたと思ってます。なるほど。ケミカル B なんですけど、僕たちが考えていた課題を、提示にご相談して、で、両者の共同開発という形で長い時間かけて生まれました。なるほど。詳しい機能性に関しては、渡辺から説明させていただきます。はい、ケミカル B についてですが、テージンフロンティアが開発した弱酸性を保つ抗菌の原料、エコピュアというテクノロジーなんですが、その原料を用いて、ウールに似た、微細なクリンプ、縮れた構造ですね。そういった構造を持つ糸を作り、その糸で同じくテージンの高機能ニット生地、デルタという技術を使って編み上げた、通気性及び汗離れに優れた肌面が点接触になっている構造の大和道のオリジナルの生地になります。それぞれの機能性についてなんですが、まずは消臭性。一般的な化繊の消臭加工というのは、だいたい消臭性が 25% ぐらいなんですが、ケミカル B についてはその3倍近い 75% を超えるような3倍、消臭性を持っています。で、ウールは100% 近い性質を持っていて、これは本当にすごいんですが、ウールにはかなわないにしても、そこに迫るような消臭機能を持っています。続いて汗処理の性能ですが、まずはその吸水性ですね。これが極めて優れています。肌面についた汗及び水分をもう1秒、実際にはもう1秒未満という形で吸い上げて、それを生地の表面で素早く乾燥させるというところで、汗をかいてもべとつかず、蒸れ感が少ない、濡れてないかのような着用感をもたらします。これまでの従来のものだったりとかすると、やっぱべたつきとか、でもそれでも速乾性はあるよねってところだったと思うんですけども、この吸水性っていうものが優れることによって、その汗処理の効果が倍増するってことなんですか？そうですね。肌に張り付くと、やっぱり不快感というのが出てきますので、素早く水を吸い上げることで、とにかく肌面がドライな感触というのがもたらされています。続いて軽量性ですね。メリノウールよりも格段に軽量です。化繊の中にはケミカル B よりも軽い薄い生地というのも存在するんですが、一般的にはケミカル B も十分に軽い方でして、メリノウールと比べても十分に軽快な着心地になっています。この軽さながら、実は耐久性が強いというところも特徴でして、ピーリング、毛玉ですとか、あるいは摩耗、こういったものにも強くなっています。今回、たくさんの人にテストしてもらいながら、開発進めてこられたっていうふうにお聞きしたんですけども、テスターの人たちの評価っていうのはどうだったんですか？社内のスタッフから社外の方まで様々ご協力いただきましたけれども、汗処理の性能、消臭性、および長旅にも耐える耐久性、そういったところで皆さん高く評価していただきました。結果、スタッフ、あと社外の方々合わせて、10人以上の方にテストしてもらったよね。そうですね。はい。その中でも、スタッフの王子くんが、長い、すごいハイキングを行ってきて、消臭性に関してね、かなり驚いてたよね。そうですね。驚きました。
僕はですね、去年の7月に大和道の UL ハイキング研修で、アイスランド、最北端から最南端までの600キロを歩いてきました。その時にケミカル B を出発する日から帰国してきて、大和道の本社に来るまで一切も洗ってないし、脱いでないです。それでみんなに匂ってもらったんですけど、その時夏目さんも匂ってもらいましたよね。いや、びっくりした。全然臭くないかも。はい。いや、ほんとびっくりして、いや、匂わないよって言われて、嗅いでって言われても、さすがにね、1ヶ月近く着てるものを、こう、近づいて嗅ぐって、なかなかちょっと勇気がある感じで。勇気しますよね。少し、ってなりますけど、実際でも嗅いでみたんですか？いや、嗅いでみたら、全然本当匂わなくて、いや、本当びっくりしたんだよね。なるほど。彼は気候的な部分もあるって言ってたんですけど、環境にも少し左右されるのかなと思ったんですけど、それはどうですか？そういったこともあるかなと思う。とはいえ、3週間以上だよ。そうですね。確かに。こう600キロずっと歩き続けてきたってなかなか本当驚きですよね。で、あともう一つびっくりしたのが、おじくんは今回、その600キロのハイキングを無補給で行ったんだよね。で、無補給だから、ものすごいその食料を抱えて、バックパックすごく重たくなったんだけど、で、それでこうハイキングしていくから、生地の擦れであったりとか、摩耗とかがすごい気になったんだよね。それどうなのかなと思って見させてもらったら、ほとんど傷がなくて、で、それもまたちょっと驚いたというか、ピリング、毛玉みたいなのもなかったし、なんか、ここまでちゃんと耐久性があるんだっていうのもすごくいい気づきになりました。なるほど。例えば DF メッシュメリノとかだったりとかすると、どうしてもやっぱ、スレであったりとか、引っかかりができてしまうんじゃないかっていう心配はするかもしれないんですけど、そういうのは一切なかったっていうのは驚きですね。そうですね。僕自身も、そのロングトレイルで5000キロ歩いた時に、テイジンさんの生地で UL シャツを使用したんですけど、それも一切破れであったりとか、ピリングがなかったっていうのが、耐久性っていうところの概念がこうひっくり返された、なんかそんな印象を受けましたね。フロントスタッフのあやなんも、汗びえがないことにすごい驚いてましたね。スイス歩いてるとき、あれ、私、汗びえ感じてないかもと思って。風吹いてた。吹いてました。3000メーターも行ってたよね。3000弱のところを超えてるんですけど、バックパックとか背負ったら背中冷たいじゃないですか。確かに。ただ、そういうのがないことに気づいて、なんか、なんでやろうみたいな。でも、私のこのレビューは合ってんのかみたいな感じやったけど、やっぱり汗びえしないっていうのもあるんだなっていうのを後から知って、びっくりしました。あやなんが言ってたような、その汗処理のところの、その汗処理がすごいって、何がすごいんですかね、渡辺さん。軽量ですけれども、スポンジのような構造を持っていまして、肌面が点接触なんですけれども、この点接触の部分から極めて速いスピードで汗を吸い上げて、このスポンジの表面に水を移動させるんです。そういうことでも水分が肌戻りしないというようなメカニズムで濡れ感が少ない、冷え感が少ないというところにつながっています。じゃあ一度吸い上げた汗に関してはもう一切肌に戻らない。戻る感覚がなくて、で表面からどんどん乾燥していくという。で張り付きがないので、風をはらんでですね、換気性も高いんですね。その意味でも、張り付き感が少ない、着心地が続くというところになっています。消臭性が高くて、耐久性もあって、さらにはその汗処理っていうところの部分も本当に優れている製品になるんですね。というものができたという。夢のような。職業柄多くのベースレイヤーを体験されているハイカーズデポの土屋さんおよびランボーイズランガールズの桑原さんにもテストをいただいたんですが、非常に高い評価をいただいたと思っています。これもテクニカル的なことは全然伺ってなかったですけど、やっぱり構造がすごい良い、肌触りが良いので、結局僕らトレイルランナーは、ハイカーさんと多分目線が違うんですよね。さっきおっしゃってたように、何日間か続けて着続けるとか、天板について着替えたくないみたいな、そういう連続した着用が前提にある中での汗の処理とか匂い。だけど僕らって基本的に1日数時間とか、レース長くても1日とか、なんなら途中でエイドでレポしたものに着替えちゃうとかなので、実は連続走用の匂いとかよりもやっぱり汗の処理の方が気になっちゃうっていうのがまず前提にあって、ただそういう意味でもすごい肌触りが良い。多分生地に施した加工とかはわからないんで、まずその接触感がすごい良い。あと抜け感もいいので、めちゃくちゃ着心地よくなったなっていうところでもイメージが良くなりました。これ着たいなっていうところになったっていうのが、これを着た
感性です。はい。ありがとうございます。はい、トレイルランニングの専門店の川原さんに汗処理で評価いただいたのは本当に嬉しかったですね。なんかいいもの作れたんだなって実感できました。そうですね。土屋さんにもお話伺いましたよね。使ったシチュエーションが登山道外というか、知床とか、あと言った伊東新道で使ってみるとか、ランナーの人だったらば運動強度が高いので、体熱を上げていくことで、体の冷えって乾くまでのその気化熱とかで逃げるのは防げるんだけど、ハイキングぐらいの運動強度だと、さっき言ったね、冷えみたいなのがあった時に、自分はなんかこう、汗冷え感がないっていうよりは、それ張り付き感がない。で、ケミカル B の場合って、ダブルフェイスじゃないけど、表と裏が違うんだよね。はい。で、裏の方にこう、平滑面じゃなくて、こう、突起があるというか、凹凸が結構、はっきりしてるので、乾いてる時の着心地もペタッとしないし、それはちょっと濡れた時の方がより感じやすい。だから濡れたものがベタッと張り付く感じが少ないので、冷え感もちょっと少ないかな。っていうので、これはこれでありだな。汗冷えに関してなんですが、ウールはその発熱性、あるいは素材の熱伝導が低いこと、そういったことでカバーしているんですけれども、ケミカル B は異なるアプローチですね。張り付く感じが少ないこと、すぐに汗を吸い上げる吸水性、そういったところで汗冷えを軽減しているということになっているかと思います。なんか土屋さんの、ウールと化繊の消臭性についての比較説明もすごくわかりやすかったですよね。はい。減臭効果、合格点を50だとして、化繊もちょっと低く見て40、臭くなるよねってなった時に、で、ウールが80だとしたらば、体感的な感じですよ。で、ケミカル B の場合は、60から70ぐらい、60、合格点は超えられるんじゃないのかな。ウールほどじゃない。でも、化繊よりは絶対臭くない。80代の化繊よりは臭くない。ちなみに、この間俺、一回も洗ってないです。あと、北アルプスの時にも、普通の時も、その間着替えゼロでやってて。でも、匂いは僕は気にならなかった。もう本当、お二人とも過去いくつもの製品使用されてきた経験がある中での、ケミカル B についてのコメントは、もう本当、より具体的に良さがより分かりやすかったですね。長い期間テストしてきて、消臭性の凄さであったりとか、汗処理の凄さがすごい感じてきて、去年は北アルプスで5日間ハイキング行ってきたんだけど、一応着替えでメリノウールの予備も持ってたんだよね。でも5日間ハイキング終わって全く匂わなかったから、そのままもう電車乗ってそのケミカル B で帰ったんだよね。そうなんですね。じゃあメリノール一切使わず。そう。なるほど。やっぱりいいなと思ったのが、そのハイキング、夏のハイキングだったんだけど、普通だと天板についたらメリノールだと乾かないんだよね。汗で口処理濡れて、着替えるか、そのまま汗で濡れたまま、天板で過ごすかっていう形になるんだけど、ケミカル B はもう天板ついて、ちょっとしてるうちにもうすぐ乾いちゃって、その汗で濡れたその不快感とか、そういうのなく5日間ずっと過ごせたのがすごく印象的でした。なるほど。河川の速乾性っていう部分も、やっぱ分配がそこにありますよね。そうだね。すごい、そういった意味では本当快適だなって思いました。渡辺さんはどうだった？そうですね。汗処理の性能っていうのはもう皆さん評価いただいてるんですけれども、自分なんかも雨の日とかも結構着用していて、そういった中でも本当に冷たくない、張り付き感がない、雨が降ってんのに濡れてないのかなと思ったら、触ると濡れていたりするんですけれども、本当に感覚としてはもう乾いたものを着ているような、そういった感じが続いて、本当驚きですね。匂いについても、一時的に気になることとかもあったんですが、それ洗わないで翌日また着たりすると、匂いが弱くなっていたり、気にならなくなっていたり、というような現象もちょっと体験していまして、抗菌作用がエコピュアにはあるので、匂い自体が軽減するようなことが起きたのかなっていうふうに個人的に感じています。渡辺さんの鼻が慣れたとかでは？鼻が慣れた可能性もあるんだけど。でも匂いに関しては本当人それぞれ若干個体差じゃないけど違いはあるみたいだよね。そうですね。人によっても差がありますし、同じ人でもシチュエーションによって変わるらしいですので、ちょっとその辺は深掘りしていきたいなと思っています。汗にもいろいろ種類がありますしね。今回いろいろと皆さんのお話聞いてきた中で、メリノウールとの比較っていうところもいくつかお話が出てたと思うんですけど、夏目さんそこに対してちょっとコメントもいただけますか？メリノウールと比べたときに、じゃあどっちが本当気持ちいいのっていった意味では、
メリノウール分配が僕上がるなと思っていて、ケミカル B って化学繊維で作った、なんか機能性はすごく尖ってはいるんだけど、メリノウールは天然のやっぱ優しさみたいな気持ちよさみたいなのがあって、じゃあ普段どっち着るのって言ったら、メリノウールの方が多いかな。そうなんですね。で、やっぱりここぞっていう時のハイキングにやっぱケミカル B 使っていきたいし、なんか使うところがちょっとずつやっぱ変わるかなっていうふうに思ってます。なるほど。こう適材適所というか、この使い分けがしっかり出てきたなっていう感じですよね、そうすると。じゃあ最後にですね、ケミカル B、どんな人に使ってほしいですか？ハイカーもランナーも大和道のお客様全員に自信を持ってお勧めできます。ぜひ使ってみてください。はい。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。